大泉町、大浦町、震度4の揺れを観測した地域をお伝えしています。埼玉県さいたま市北区、さいたま市大宮区、さいたま市見沼区、さいたま市中央区、さいたま市南本町で観測しています。今回の地震を受けて政府は午後7時48分に